こんにちは、お願いします。お願いします、今回なんですけども、はい、前回、しくじり先生で梅ちゃんのタバコ編というのをやりましたので、はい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 、今回しくじり先生で私のアルバイト編を、はい、私みたいになるなというのをやっていきたいなと思います。じゃあ早速いきましょう。はい、はい、今回なんですけどもアルバイト編というのをやっていきたいなと思います。はい、アルバイトはやったことありますか？もちろんもちろん。多分これを見てる皆さんもアルバイトやったことあると思います。うん、ただアルバイト始める年齢なんですけど、はい、僕遅かったんですよ。はいはいはい、はい、普通やったら、まあ、高校から最近のことやってるのかな。やってると思う。学校によっちゃやったらあかんみたいな。うん、僕の場合ね、大学3遅っ。大学3ちゃうわ。もう就職やでお前それ大学2かな。そんなもんちゃう。俺もそうやで、でやっていったんですけど、まず1個目の僕のバイトが、塩原水ラーメン屋。ああ、塩ラーメン専門店や。はい、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、いらっしゃいませって3回言わないといけない。バレだるいや。塩原水、なんとここのまずラーメン屋に働きたいなってなったんですけど、僕は大大やったんですね。はい、はいはいはい。で、大学の、友達に塩原水働いてて、うん、で、その子の店長が、うん、大大でなんか働けるバイトの子おらんかみたいな、はいはい、で、その友達が僕に、おい、お前働いてみひんか、塩原水かみたいな言われて、あ、分かったっつって、で、僕面接行ったんですよ。うん、で、面接行って、店長さんとこういろんな話して、この何用入れます、ここ入れますみたいな、あ、いいねみたいな。で、次出社の時に、塩原水ってカッコが黒の鉢巻きで、黒のズボンとか黒の靴履いてきてみたいな、うん、それ買っといてって言われて、うん、で、僕黒のハットも買ったし、うん、黒のこの服も買ったし、売ってんの、黒のズボンも買って黒の靴も買ったんですね。うん、で、じゃあ出社の日待っとこうかと思ったら、僕不採用やったんですよ。なんで？友達の紹介が起きました。これがまずバイトじゃないやん。じゃあそれ僕のまずバイトじゃないです。ミスや。社会不適合者1日目でございます。で、バイトじゃないやん。バイト落ちることある？紹介で。ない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 。次、皆さん行ったことありますか？ロフトや。ロフトでございます。あ、黄色やな、黄色。黄色のロフトでございますよ。ここも僕友達働いてました。はい。違う大学の友達働いてたんですけど、誰か働きておらんかって言われたらしくて、で、僕紹介されて、で、僕ロフト受けたいなと思って、その人と同じ階フロアでちょけたろうと思って、働きたいなと思って。ちょけんだよ。ほんで、試験を受けんのよ。ロフト試験があって。筆記？筆記試験。マジで？うん。で、バーって答えますよ。答え、いろいろ答えましたよ。不採用でした。カオちゃん。どんな顔？なんで？こんなイケメンやろ。どこがやねん。アルパカの中ではまだイケメンやろ。なんで、じゃあバイトしてへんやん、お前。じゃあ今んとこ。これが大学1回です。だから1回2個落ちてるから、あ、みんなやられてんの。なんでやねん。初めてのバイトが落ちんやねん。まあ、働こう思てんのよ。で、落ちたらすぐ行けよ。どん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 。次冗談ですよ。そうやな、やっとアルバイトの、はい、これ1個目です。ほんまに働いてます。ああ、まあよう話出てくるな。焼肉店で僕、はい、実は働いてました。ビーファーズです。ああ、ビーファーズね。聞いたことありますか？あるある。はい、僕焼肉店で働いてたんですけど、これタッカー部大大まだいた時のことなんですけど、焼肉店の中でめっちゃ人気やねん。で、人めっちゃ来んね、平日でも。で、大大サッカー部やったんですね、僕。大大サッカー部って16時から練習のチームが、ちなみに大大サッカー部って A から E チームと女子チーム、めっちゃチームあるよ。で、グラウンドが2つしとちっちゃいミニコートしかない、はいはいはい、大大って1チームで使っていくと合計1の時間で3しか使えない。そうやな。A、B、C、D、E、女子1、2、3、4、5、6あるのに3しか使えへんってなったら、これどうなるかって言ったら、4時からの練習と18時からの練習組がある、はいはい、分けるんやな。もう分けるしかないやつやな、はい、で18時まで何するかって言ったら学校で待っとくとか。あれきついな。で、4時やったら部活終わったから7時これとしたら、もう終わったら19時になる。うん。で、これが何時になる？20時ぐらい20時ぐらいになるよ。うん。6時半からの練習って、はいはいはい。で、こっから家帰って着替えたらって、バイトは最短で入れるの21時からや。うん。で、こっちが最短で入るの18時半までやから、行けて19時半からのバイトや。はぁ、あ、はぁはぁ。で、なんと大大って強いチームが4時から
そりゃそうやろな。で、僕、実は怠惰で下の子やったんです。実はじゃない、もう知ってるよ。だから、ほぼほぼこっち練習や。遅番やな、遅番。遅番や。うん。で、終わったら20時、家帰って着替えたら21時からしかバイト入れへんかった。きついなぁ。で、焼肉屋の21時から入るって、当時やから入ったってんねんって思ってたな。向こうからしたら、忙しい時間終わってから来る若者みたいな。あー、まあ確かにな、9時とかやったらもうそろそろみたいな感じやもんな。もう帰んねん、お客さんもおらんし、うん、あの焼肉の釜を直すためだけに来る少年みたいな、うん、で、まかないがめっちゃ来る。大学生やな、もういつで、給料は10時になったら上がるやん。上がるな。高校生たちは10時まで働かれへんやん。で、高校生がめっちゃ嫌われてました。まあ、あるやろな、その大学生は。まあ、嫌な見られ方するんちゃう。はい。で、この焼肉屋で僕が学んだということは何かというと、社会にはいろんな人がいるということです。そう、あの、まあ、バイトで学ぶな。うん。この焼肉屋にもいました、生きってるキッチンの人、こっそりまかないを作ってくれる優しいおっちゃん。おるおる、そういっぱいおるな。うん、うん、回したがりの女。うん、いや、あの、ホールをどこどこ行ってって回したがる女。おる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 。で、ここで僕が出会ったのが、僕、ホールの男やったんです。ジュース作る係やった。酒とかジュースを。ドリンカーで？ドリンク。だから、あの、伝票来てこれを作るみたいな。はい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 。作って、作るペースが、そっからあの、部屋に、いろんなお客さんの部屋にこう持っていくんですよ。おう。持ってって戻ったらまた伝票できてる。待っとってもまだ伝票できてるみたいな。はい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 。たまるやん。で、初心者やん。うん。で、どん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 溜まってて、店長にバレたというか、気づかれて、お前仕事できひんな、みたいな。いや、俺は必死に頑張ってんねん。うんうん。ちょ、裏来いって言われて。え？で、この裏って言っても、ここお客さんこう通れるスペースなんだけど、ここにちょっと棚みたいな。ああ。こう作ってんの。で、ここは裏はあのお客さん通れん。お客さんここを通れん。なるほどなるほど。で、店長が裏来て、僕の後ろ来て、ケツ。なんで？そんな。なんでお前それなんか言うた。俺結構尖ってるから。え、な、遅いからしばかれたってこと？あの、当時の店長ですよ。うん。あの、情緒不安でした。で、ここで僕が学んだことは、トレーのグラス持ちです。ああ、この、これ、なった時にこれ全員失敗あると思うんですけど、これをこう、お客さんの時に渡す時、これです。なるな、なるな、あれはなる。で、トレー、このトレーをお客さんに取られたらもうひっくり返るな。終わり終わり終わり。だからあれをちゃんと置いて渡そうっていうのを学びました。それ、人生の話じゃなくて、それトレーはちゃんと置こうって学ぶ。トレーは危険、一回落とさな学ばん。あ、落としたことある？めちゃくちゃあるし、俺に関してはトレーだけじゃなくて肉も落としてます。なんて、いや、手やん。じゃあ手の筋力やん。手の筋力ないです。トレーこうありますよね。うん。肉を、僕なんかいい焼肉屋やったから、うん、壺のお肉があって。ああ、カルビを、こう、中落ちカルビの大壺。はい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 。重たいわな、壺はな。で、大皿やねん。で、肉ちょんちょんちょんみたいな。ああ。そんな重いねん。僕ね、バイトそのやってる日に、あの、肉落として。うわ、最悪、肉落とした。で、店長にすいません、肉落としましたって。ほんで、店長やばい。そしたら、まかないにこれ出て、その俺が落とした肉が。おお、え？で、その時みんなやったら、なんでこんなんが出んねんって思うやん。そのなんか落とした、地面についたゴミだらけの肉。ゾロのおにぎり。俺の中では嬉しかった。いつも雑魚い肉やのに、お客さんが頼んだ。あ、じゃあ落としたもん勝ちやん。社会不適合者3日目。これ、いい肉を落とそうとしてた。しくじりまくってんで。ダメですよ。ダメよ、絶対。冗談ですよ。まあ、そんな焼肉店が僕は1年ぐらい働いてました。本当にまかない。続いたなよ。サッカー部の先輩がいっぱいいて。ああ。はい。なので楽しかった。危なかった、それギリギリやで。で、焼肉店を辞めました。はい。次、僕。カラオケ、カラオケ。カラオケでも。お前カラオケでバイトしてた。ぽくないやろ。言えよ、さっき。カラオケで僕実はなんと働いてまして、これ実は友達の紹介です。全部やな、お前もう。友達があの店長に言われてたから誰か紹介してくれて、僕カラオケに行くわけですよ。
うん、え、自分からない電話して、その面接バイト、はい、出てくる。これカラオケ、友達から紹介で、で、行きますよ。この時大学3回ぐらいかな。ちょっとまあ、尖ってるというか、ずっと尖ってるな、今のとこ。イケイケな感じやったんですね。で、繁華街のカラオケ屋やったんで、普通の平べったいカラオケ屋さんじゃなくて、縦に長いカラオケ屋。あー、はいはいはい、上にエレベーターで上がっていくタイプの。そうそうそう、はんはんはん。で、バイトなんでエレベーター使ったらあかんかった。え、そうなの。裏のお客さんが通らん非常階段に5階に何か持ってたり、4階に何か持ってたり、3階のお客さんが帰ったら3階のやつやって、次4階行ってお客さんに飯出して、1階で厨房で飯だけのエレベーターみたいなのがあって、あー、5階に走って上がっていって、5階の飯エレベーター取って、これお客さんに持っていくみたいなを俺やってたんけど、俺これ運動やんと。それはラッキーの方。え、ラッキーの方。いや、きつすぎる。ああ、なるほどね。まあまあ運動やからポジティブに階段ダッシュ好きやったんで、まあいいなと思って、ここの段階では。うんうんうん。でも仕事内容でフロアの掃除があって。うん、もちろんある。で、もちろんあるんですけど、フロアの掃除で5階の掃除してくださいって言われて、掃除の部屋からこのモップを出すの。うん、でっかいモップがあるな。このモップがめちゃくちゃ臭いの。モップが臭いの。もうモップがあかんねん。モップがあかん。で、モップをなんか水切る箱みたいなのあるやん。あー、あるな、あるな。あれが臭いのな。買えよ。モップ臭い。はい、モップ買え。で、バケツで、フロアも臭いな。終わりやん。フロアが臭いからモップをしろって言う。うん。で、わかりましたって、モップ出して臭い、で、バケツ臭い、うん、ってなって、普通に俺言って、言うタイプやから。あ、もうあの、店長すんませんと、フロア臭いのわかります、で、モップ掃除しろっていうのもわかるんですけど、僕モップ臭いっすって言って、モップが臭いんで、そのモップのいくらかけても何の意味もありませんよ、おうおうって言ってんやん。クビなりました。いや、言い方やろ。モップ買いませんかやろ。モップ臭いっすよ言うたやろ。こんなカラオケ屋でした。どこしくじってんねんお前。そのほんで、どこ学んだい、そのカラオケ屋で。縦に長いカラオケがある。あ学び方か。で、なんか人、はい、居酒屋にたどり着くわけですよ。これ僕2年働きました。お、長いね。これ長い。大学サッカー部辞めてから3、4回働いてます。で、居酒屋で働いてたんですけど、ここの居酒屋はワインと串カツの店やったんですよ。おお、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。串カツで鶏肉とか出てきますよね。出る出る。で、ここのバイトでのしくじりはもうちょっとで僕捕まりかけたんですけど。はい、何した。店長が外出てる時に、うん、僕と僕の後輩仲いい子で2人で店回してる時あって、お2人で店、暇やから2人で店回しといてって言われてるけど、2人になった瞬間お客さんって来るんですよね。ああ、そうやな。お客さんいっぱいバコバコバコン来ました。そしたら女子2人組が来て、いいね。で、男集団とか男とか行って、うん、で、僕じゃない方の子が女子からのオーダーを聞きました。はい。で、女子からのオーダー聞いて、女子が、ここ鶏肉もあるから、うん、鶏の刺身あるの、うん、で、鶏肉ってもも肉と胸肉ってある、うん、女子の方が店員さんに、うん、鶏の胸肉かもも肉頼みたいんですけど、どっちが柔らかいですか聞いて、店員さんに、うん、で、この僕の仲いい子が分からへんって。ほう。で、聞いてきますってなって、うん、こっち帰ってきた時に、こっちでは、うん、僕ができない、この子しかできない仕事があって、うん、だからこの子は、あ、俺じゃあこっちやります、だからマキ君は、うん、この女子のあのテーブルの方にその胸の方が柔らかいことを伝えてください。はいはい、はい、俺はこのテーブルが女子2人って知らんから、うん、何番テーブルに胸の方が柔らかいことを伝えてくださいって言われて、うん、で、俺分かったって言って、でかいよ俺身長。おう、でかいよ。真っ黒や。おう、怠惰やもんな。こんなんやで俺。おう、すいません、あ、胸が柔らかいですって伝えた。いるるる、胸の方が柔らかいですってさっき言った店員さんが来ると思ってるよな。おう、お前だからヤバいやつやん。ちゃう、店員さん、おっきいゲイみたいなやつが、胸の方が柔らかいです、胸の方が柔らかいです。で、向こうはこうなるやろ。そう、触られんのって。なるなるなる。捕まりかけましたね。いや、捕まりかけてはないよ。ちょっと待って、お前これは何を学んだ今のは。居酒屋は胸肉の方が柔らかい。あ
これだけじゃない、ここの思い出って。まだ2年もあるからな。めっちゃやん、ここの思い出なんですけど、もう一個あって、ちょっとなんか柄悪い、繁華街って柄悪いお客さんが来るよ。まあまあそうやな、わーわー大きい声ので、僕滞在みたいなのあって、梅ちゃんとか多分おばちゃんに気に入られるけど、俺はどっちかというとなんか土木系のおっちゃんに気に入られる。それの集団が飲みに来てて、で僕がジュースとか渡したら、お前なんか元気そうやなみたいな、俺の会社流行らんかみたいな、うわーうわーやってて、でなんかそのおもろいことせえやみたいな言われんでもきつ。でも俺は大大やったし、そのなんかモノマネも武器にしてたから、うん、全然できますみたいな感じで一発ギャグして笑かすみたいな、あーおもろおもろおもろみたいな、自分大学どこなんみたいな、で大学僕大阪大学大学ですって、そしたらここのその一番仕切ってるやつ、えうちの社長と一緒やん、ほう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 、うちの社長も大阪大学大学、あ、そうなんですねみたいな、でその日終わって、そしたら後日なんかまたここの名前で予約が入って、ほうほう、次4人組で予約が入りました、はい、でまたあのなんかうるさい人らが来るんかなと思って予約の時間待って、そしたらカランコランって来たら、すっごい毛皮でスキンヘッドでグラサンかけてドフラミンゴみたいな、坊主ドフラミンゴ、坊主ドフラミンゴみたいなのが若い衆バーンつって、こうやって来てダンサーやん、その感じはダンサーやん、あらら、踏んでいらっしゃいませと、いや予約してた誰々です、あ、こちらの席です、案内しますよ、うん、で、バーってこう接客するわけですよね、うん、そしたら案の定その対大って言った時の一番偉いやつが一番下になった、おうおう、そいつより上が来てて、だから社長的な感じか、うん、大木川が一番完全トップ、はいはい、聞いてても上座座ってるし、はいはい、でジュース持って出たら、この若い衆が自分が盛り上げられへんから、あ、社長このこいつやねんけど、この店でおもろいこともしますし、あのうわなんと大大社長大大ですよ、大大だみたいな、そんな慌ててたので、あって、あ、すいませんご挨拶遅れました、大阪大学大学の何々と申しますみたいなって、ドフラミンゴグラサン、くじ食いながらグラサンしとんねん、上がってるか分かれへんやん、まずしてお前大大やん、はい大大です、お前何分ほんま、はい、もともとサッカーちっちゃいやん、お前のがでかいやん、今分かるわ分かる、お前のがでかいやん、いや向こう座ってるからお前サッカーとどっちが好きやんって聞いてきて、は真顔で笑って殺される、お前そ回答次第でヤバいな、サッカーとどっちが好きやん、いきなり切るよ、おう、なんて答えたんやお前はって言って、ああ、そしたら財布開け出して、うん、5万渡せ、は、5万おもろいって言われた、いやそう、そいつお前がおもろいんちゃうよ、それそいつがおもろいんやで、だってことサッカー比べられてんやから、サッカーって言ったら多分跳ねられたと、なあ、ここで学びました社会、これは学んだな、その大人のあれやもん、そういうなんかな、うん、怖い関係の人のやから、何学んだこれは、で1ヶ月働くぐらいお金急に手渡しでもらえるんだっていうのを学びました、あ、お前変な学び方した、その人付き合いによっちゃ、ああずっと頑張っていてもお金はちょっとやけど、その一撃があるんだって思った、そうです、いや世の中には何学んでんねん、そっからなんか社長さんにこねるんですけどお前学び方間違ってるやん、でも尖ってますよ、うん、最後ですよ僕バイト、まだやってんの、なんと、ああこれはもうよう聞くわ、スポーツジムで僕働いてたんですよ、はいはい、なんと、で僕スポーツジムこれね時給820とか、安いな、安い、でこれを午前中に行ってさっきの居酒屋を夜に行くという毎日、ああ居酒屋掛け持ち、掛け持ちしてた、掛け持ち820に満足いかないわけですよ、まあまあ居酒屋で5万とかも経験してもらってるからな、そうそうそう、で820で何が嫌って暇に暇やん、スポーツジムって、そうなの、なんか忙しい感じ、ジムによったら分からんけどもうちょっと立っとうだけバリだるいやん、でお客さんが来たらこんにちはみたいな、でお客さんが使ったやつを拭いたり、うんうんうん、でお客さんがなんか使ったやつこう拭いて、お客さんが変えたらありましたみたいなって数値戻したりとか、はあはあ、みたいな掃除したいだけ、ほぼこれやん、バーリュー問題やで、これ俺止まってる時間嫌いやん、そうやな、はい、でなんかもうそうそうやめたいなみたいな時やってんな、うん、とあるお客さん来ました、はいはいはい、
皆さんこれは絶対にやっちゃいけないことです、はい、これが一番学んだことです。お客さんがクレームを言ってきました。はいはいはい。クレームの内容が、僕がこの人、女の人です。はいはいはい。ずっと私のことを見てくると。見てたやろ。じゃあ、いや、これが綺麗、綺麗な女性、おばはん、おばはんが、おばはん、学校でもそうやん、ブスなやつに限って、男子見てくるみたいな、お前のこと見てへんねんみたいな、おばさんですよ。見てたんじゃん。でも俺はほんまに見てない。ボケとか言うけど、ほんまに見てない。ほんまに見てない。だから最初クレームを僕に直接じゃなくて、うん、フロントの人に言いました。そしたらフロントの人が僕のとこ来ます、うん、あんた誰々さんのこと見てるのみたいな、うん、え、誰々さん誰ですかみたいな、あの人やん、いや、あの人今初めて見ました、うん、いや、見たことないですって、え、あんたのことめっちゃ見てるって言ってきてるで、あんた気ぃつけやんって俺怒られた、うん、で、尖ってるから、うん、俺なんで怒られんねんってなる。まあまあ、その、そうやな、見てないのに見てる言われて、お、直接でもないしな、で、怒られてんやろ。うん、なんか腹立ってる。腹立つな。尖ってるし、うん、社会のこと知らんから、うん、腹立つな、とってこの笑けてきたな、とって、うん、そうしたら、そいつはまだあの、ジムしてるわけ、こうやって、うん、上で、ランニングマシン、はいはい、俺はまだ2階に戻るわけですよ。で、また、これたまにあいつか、と思ってこうやって、で、お客さん、めっちゃ優しい人があるから、こう、バーって接客して、あいつか、と思って、そしたら、こいつの他のクレームで、うん、挨拶もしてこないみたいなクレームを言ってて、見てくるし、挨拶もしてこない、ついでに、うん、おう、だから腹立って、その挨拶を大きい声でしたろ、おうおう、あー、ちょっとな、ちょっとの反抗ね。こいつが汗だくでこう帰りやがるのに、うん、だから、ありがとうございました、おうおう、ナイスナイスナイスって言ったら、うん、うるさいねみたいな、うわ、大声前だ、ぐって来やがったから、そうやな、はいって思って、あの、お前わけわからんクレーム出してたクソって言いました。は？出ちゃいました。出たあかんよ。あの、お客さんが神様っていう世界をひっくり返そうって言ってもたんですよ。言ったあかんよ。そしたら向こうが、うん、悲鳴を上げた。いや、殺されるかな思って、もうしばかれるやばいってなってるもん。悲鳴を尖って頭おかしい、悲鳴を上げた、うん、悲鳴を上げて、まあいろんなことはここからはちょっと詳しく言えないですけど、うん、僕もとりあえずクビになるわけですよ。そりゃそうや。でもクビになったタイミングで僕アメリカ行くんで、うん、別にちょうど正直やめようと思って、あ、だから僕、まあ、クビになったんですけど、このスポーツジムにもアルバイトいっぱいいます。僕より年下、僕大学4回やったんで、この、うん、大学3回から2回1回高校生いっぱいバーって行って、若い子、うん、この若い子、社員も若いんですよ、うん、みんなでユニバに行こうみたいな、最後、うん、最後でいうか、あの、ユニバに夏休み行きましょうみたいな、みんなでバイトあるあるやな、楽しいやつや。 USJ に集合するわけですね、うん、で、バイトこれ暇やから、その、一人やん、基本、うん、知ってる子が全然おらん、知らんやつもおる感じか、知らんやつがほぼほぼ占めてる時やって、うん、で、集合したら、なんか10人ぐらいやってんけど、で、僕あんな一件起こしてることは、俺は頭おかしいからみんな知らんと思ってる。あの一件が起きた犯人っていうのは知られてて、まあまあ、回るやろな。 USJ 一日おったんですけど、誰とも一回も目合いませんでした。だってお前しばかれるもん、みんな目を合わせたら、うん、はい、これが僕のしくじりアルバイトでございましたので。ちょちょちょ、どこ学んだ、どこが学んだ、この、よし、社会をひっくり返ろう。ああ、社会ひっくり返らん。神様、お客様はもうやっぱり上。神様、そうやな、うん、ああ、それはもういい学びをしてる。いい学びだったので、うん、これだけを本当に伝えたかったです。本当にご清聴ありがとうございました。あ、バイトもう一個あったわ。お前バイトバリしてるやん。これ言わなあかんかったやん、これ一番言いたかったやん。何？バイトめっちゃしてんの。もうバイトめっちゃしてるやん。いや、バイト、これ言いたかった。これ、あの、滞在サッカー部でバイトみたいなのがあって、それ何かって言ったら、セレッソの試合、長いスタジアムに、うん、あの、チケット切るとことか、今やったら検温とかから、はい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 、椅子セッティングとか、あの、試合中、下の席に行かへんように、この上のやつ見張って、ああ、おるおるおるな、おるな、あれ、なんと大学生がバイトとかで行く、あれ、滞在がいてない。そうな、滞在だけじゃないけど、うん、そで、セレッソの試合行けるやつ、みんな行きたがる、時間長いのにお金少ないから、うん、で、ついにタイミングがバッチしちゃって、日本代表対オーストラリアな、ほうほう、親善試合的なのが長いで行われるって、攻撃大人、はい、手を挙げるわけですよ。なぜなら本田圭佑が大好きです。本田選手が今当時イケイケの状態の時や、これの時もしかしてではない、ではない、でそれぐらいのいい時期やって、じゃあ行きますってなって、
そしたら周りの仲間たちが、おい、マキ、お前、本田選手に会えるチャンスやぞ、うん、いろんな選手に会えるチャンスやから、そのチャンスを絶対に逃すな、みたいな、うん、俺の中でもその本人に会いたいっていう気持ちがめっちゃ強かったから、うん、分かったって、で、スタッフパスみたいなのもらえる、うんうん、スタッフの格好の服ももらえる、うん、で、みんな仕事をバーってやりながら、あ、代表選手おるみたいな、で、試合始まりましたってなったら、この上のからお客さんが下に降りひんようにやるやつをみんなこうやるの、はいはいはい、でもこうやりながらもみんなこう、試合気になるやん、歓声とか上がったら、うん、で、もうほぼこれぐらい見てて、で、まあこの距離でしか本田選手を拝めへんかと思ってて、踏んで試合終わりましたみたいなって、最後いろんな片付けして全員集合して解散やん、俺はこの試合終了したってなって、もう会いたくて仕方ない、本田選手これぐらいの距離で見ない、そんな遠くなんかはもうキャッチャリー、みんなと一緒やってなって、だからおい俺もう夢叶えてくるって一人でスタジアムをスタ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 って抜け出したわけや、スタジアムって抜けにや、抜けにスタジアムってこうあって、この試合がこうあったら、ここお客さんバーってあったら、うん、ここがあのなんか抜けていって最後下に入っていくやん、うんうんうん、下に入っていく感じのやつ、はいはい、わかります、はいはいはい、でここでロッカールームというかあれがあるんでしょうね、左右に分かれてる、はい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 、ここに行ったんだ、行くんですよね、当時の巻き少年、うわーやっぱ、でもスタッフのあれ着てるし、下ダメですよこれ絶対、でも夢を叶えたかった少年、はいはいはい、サッカー場に飛び込んでしまう子供みたいな感じで僕はスタスタスタ、少年やからいいね、あれもういろんな階段、大学生スタッフとくぐり抜けてここにたどり着くわけですよ、そしたらこのロッカールームぐらいで騒ぎ声がなーみたいな聞こえる、おー喋ってんやん、じゃあ選手が、こっちは海外の言葉、こっち日本やと、こう曲がったら日本の選手めっちゃおると思って、うん、もうパッて見て、そしたら香川真司選手が上半身裸でスタッフにこう、みたいな、なんかちょけてる、やばいことしてるな、ロッカールームの中ちゃうで、ロッカールームのなんか外から、なんかでみたいなを、いや、うわ香川真司選手だで、ね、パッて乾選手、おう、うわもう本田さん絶対おるやん、おおおってなって、で、妹ってるから、あ、もう当時はもうモノマネでバズった後ですよ、だから、あの、牧野選手がフェイスブックでバズらしてくれてるから知ってる選手もおるんちゃうかなと思って、だから、とりあえず、これなんかこういうぐらいのここの警備ですみたいな感じ、 JK やん、もう JK の恋やん、もうこんな感じやん、でもそれはもちろん向こうなんか興味ないやん、気づかへんやん、気づくだけ、そんな人がおると思わないやん、頭いってもうてるやん、確かに、もう行こうと思って、行くしかない、おうおう、会いたいよ、そうか、行ったんか、と思ってここをもうついにこうやって、おーおー、もうロッカールームがそこやから、行ったな、行ったな、あってもおかしいから行って、行こうとしたぐらいで着替え終わった吉田麻也選手出てきて、吉田麻也選手ってこんなんで、こんなんで、今日投げました、ディフェンスされた、でかすぎてオーラが、で、当時やからオーラもエグかって、ほうほうほう、で、あかんことしてるって思って、あ、吉田麻也選手で気づいた、うん、ギリギリやで、お前これマジで